フラウンホーファー研究所のナワビでございます、フラウンホーファーはヨーロッパドイツ最大の応用研究所でございまして、60の研究所から結成されておりまして、情報技術、ナノテック、マルチメディア、ロボット、情報セキュリティ、生産技術、環境、さまざまな分野で研究を行ってまして、今回はその60の研究所の中の一つであるフラウンホーファー IISという研究所はこちらで3つの技術を展示しております。その中には1つエンペグサラウンドと申しまして、エンペグサラウンドはステレオ並みのビットレート、低いビットレートで高音質のサラウンドサウンドを実現しました。こちらの特徴はまずステレオと互換性ございまして、来年スタートするマルチメディア放送にも採用されております。2番目の技術はダイアログエンハンスメントと申しまして、スポーツ番組の中では例えば視聴者は解説員の話をはっきり聞き取りたい、または視聴者の方によってその解説の員の話はあまり重視されないんですけれども、会場の歓声の声、そういう雰囲気を味わいたい方もいらっしゃいます。でその問題を解決したのはこのダイアログエンハンスメントという技術です。であと、もともとこちらの研究所ではオーディオ技術、オーディオコーデックを開発するその伝統がございまして、MP3 というコーデックもフラウンホーファー IIS で生まれた技術です。 MP3 以外にも AEC、HEAEC、今日本の地デジで採用されているオーディオコーデックでございます。